はい、こんにちは。今日はチャンピオンのリバースウィーブについて話していきます。チャンピオンのリバースウィーブ結構好きで、まあ4着、まあ1着リバースウィーブじゃないんですけど、まあもともと3着持ってて、3月のペイペイ祭りです。で、買ったのでそれを紹介していきます。購入したのはこれですね。メイドイン USA の単色赤タブのリバースウィーブです。これがね、なんか7000円割れぐらいで買えたんですよ。ポイントとか全部込みで。セール情報とかもあったら出してみようと思いますんで、よろしくお願いします。まあなんて言うんだろう、質感としてはこのアメリカ規格の単色青タグが一番近いかなっていう感じですね。生地感とかですね。まあでもこっちの方がちょっと柔らかい感じがしますね。で、この日本規格の青タグが一番柔らかいです、生地が。で、まあこれなんですけど、耐久性、リバースウィーブなのになんかあんま耐久性がなくって、去年の秋買ったのになんかここやられちゃったんですよね。なんか引っかけた記憶とかもないんですけど、まあこういう風にすればわかりやすいかな。やられちゃってて、あれどうしたんだろう。柔らかいからなのかなって、こっちはそうじゃないんですけど、なんか引っ掛けたのかな、知らないところで引っ掛けたのかもしんないんですけど、まあそうなっちゃってます今。まあそんな感じですね。で、まあ生地がまあなんて言うんだろうな、この今回買った赤タグなんですけど、まあイメージ的には青タグのアメリカ規格と日本規格の間みたいな質感、厚さですね。厚さとしては確か 12.5 オンスなんですけどね、この赤タグのは。まあそんな感じですね。で、まあチャンピオンのランナータグのも、チャンピオンのランナータグのもあるんですけど、まあこれですね。これはリバースウィーブじゃないんで、まあちょっと省略というか、まあでも質感はすごいいいですよ、これも。こんな感じのやつですね。まあいいや、じゃあ、ちょっと質感の話はこれぐらいにして、着てみます。着用します。着用が一番いいですよ。じゃあまあ、これですね。チャンピオンのランナーズタグの後付けパーカーですね。着用してみました。172センチの66キロで、こんな感じです。あ、こんな感じですね。これ着てるのが L サイズです。で、下がお約束のリバイス501です。まあもう、定番のアメカジスタイルみたいな感じです。これですね。まあ、結構、ちょうどいいぐらいかな、っていう感じですね。リーバイス501にはこれがジャストみたいな感じですね。じゃあ次行きます。次が、アメリカ規格の青単色タグの M サイズです。着用したらこんな感じですね。結構大きめなんですよね、これ。身幅も結構あるかな。表記が USM で、ジャパンサイズだと XL って書いてあるんで。まあ、XL なのかなっていうのは、ちょっとわかんないんですけど、まあ、結構大きめです、これ。M サイズです、US 規格の。私が172センチの66キロです。まあ、こんな感じですね。じゃあ次行きます。まあ、これが、日本規格の L サイズです。日本規格の L サイズ。青単色タグの日本規格の L サイズです。これが着用例です。まあ、結構これが一番自分の中でジャストサイズな印象なんですけど、まあどうかなっていう感じですね。これが一番着やすいし、着用頻度も高いですね。私が172センチの約66キロです。じゃあ次行きます。これがラストですね。今回購入した赤単色タグのメイドイン USA の日本規格ものですね。これが、XL サイズになります。私が、これ今着てるのが XL サイズです。私の身長体重が172センチの66キロです。まあ、こんな感じですね。これ大きめですね。大きい。まあ、これはフルカウントの S0、S0O に合わせて、着ようと思ってたんで、まあ、ちょっとこれには合わないですね。リーバイス501。まあ、こんな感じですね。まあ、最後にちょっと一周してみます。あ、じゃあちょっと、リバースウィーブについてちょっと話します。はい、リバースウィーブの着用例みたいな、サイズ感みたいなのはこんな感じです。
で、リバースウィーブなんですけど、なんかいろいろスウェットトレーナー着てたんですけど、やっぱなんか結局リバースウィーブに戻ってきて、最近リバースウィーブ結構ハマってるんですよ。原宿の直営店でなんか限定モデルがあるみたいな話を聞いたんで、今度原宿行った時ちょっと見てみて、気に入ったらまた購入して、レビューとかもしてみたいと思うので、チャンネル登録お願いいたします。まあ、じゃあ今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。